蘇る悪魔の化身毒の花戦え僕らのアイアンキング守れ緑のこの大地ショックショックアイアンショック霧の中からアイアンキング諸君、我ら知らぬ遺族、2000年の野望達成をあと一歩に控えて、由々しき事態が発生した。古釈にも東京の国家警備機構が我らの存在をキャッチし、我らを滅ぼすべく、一人の男を出発させたとの情報が入ったのだ。それは本当ですか？くそ、あと一歩というところで。しかし敵はたった一人、我々の手にかかれば赤も同然。確かに敵は一人だ。しかしその男は頭脳の鋭さ、身の軽さ、加えて戦いの技は人を抜きんでていると聞く。そいつは一体何という男ですか？その男の名は静か源太郎。静か健太郎。今ぞ我ら祖先の血と涙を胸に、日本征服の野望達成のために立ち上がる時が来たのだ。そのための準備も整えた。諸君、我らの力を完全に示せ。ああ君ら、指導。はそれだけで十分だ。行け第一番の男よ。静か源太郎を倒せ。おい、道を開けろ。静かにしてくれよ。魚が見えちゃうよ。邪魔だ。どけ。ウォーテルの邪魔だ。静かに。おい、お前俺たちに逆らうのか。まだ日は高いぜ。よ
お前俺たちを舐めるんじゃねえぜ。かかった、かかった、かかったぞ。よっ。ほら、サークから逃げちゃったじゃねえか。よっ。お。あれ？魚は釣れなかったけど、妙なものが引っかかったな。あ、それは。なんだこれ。どっかで見たことがあるな。さあ。おい、やろう、ゲッドだ。待ってるよ。貴様、一体誰だ。おい、もしかしたらこいつ。もしかしたらなんだよ。名乗れ、クゾ。いやだな、名乗らなくて分かってんだろじゃあ、お前は例の静か、源太郎。見ろ、分かってるじゃねえか。何してんだよ、ばあさん。何してんだ、逃げろ。いやいや、何だと。先祖代々のお墓のある村を捨てるわけにはいかん。バカ野郎、先祖代々どころか、あんたがお墓の中に入っちまうぜ。ほら、逃げるんだよ。おお、ばあさん、ここ動くんじゃねえぞ。
助けて、誰か来て。おい、どうした。助けて、助けて。おい、どうした。わめくなよ。ねえ、助けて。わめいたってしょうがねえだろ。痛い。うるせえな。助けてよ。お、待ってろ。はい、行かないで。あ、アイアンキングだ。アイアンキングの水がなくなってきた。ありがとう、助かったわ。助けたのは俺じゃねえ、アイアンキングだ。ねえ、さっき水分がどうとかって言ってたけど何？うん、アイアンキングは体の中の水分がなくなると戦う力を失うんだ。そのことは機体のランプが一つずつ消えていくことでわかるんだが、対馬先生、いつの間にアイアンキングを完成したのかな。もういいわ、そんな話つまんない。それよりさ、よかったら私の山歩き付き合ってくれない？え？あ、私ね、高村由紀子、高山植物の研究をしてるのよ。あなたは？お、俺？セラ。どうしたの？誰だ？よーよーよー、ちょっと待ってくれ、喉が渇いたんだな。あんたお腹壊すわよ。いいんだよ、好きなだけ飲ましてくれよ、俺の体だ。おい、その川の水みんな飲んじゃうつもりかよ。ああ、曲がった。これ霧島五郎、よろしくな。冗談はよしてくれよ。俺はお前なんかによろしくする理由はないよ。またまたとぼけて。おい、おいおい、ちょっと待てよ。待って。なんだってついてくるんだよ。いいからいいから。ちょっともよかねえ。いいんだって、分かってんだからさ。何が分かってんだよ。お前の名前は静香源太郎。そうだろ。どうして俺の名前を。だから分かってるって言ったろ。あなた静香源太郎って言うの。うるせえ、こんな口出しするな。またまたとぼける。対馬博士が言ってたぞ、源太郎は女に弱いから気をつけろって。お前、対馬博士を知ってるのか。まあ見ろ、これは対馬博士からもらった帽子だ。お、これは対馬先生が大事にしてた帽子じゃないか。どうしてお前なんかに。なんかはないだろう。対馬博士曰く、静香源太郎をよろしく。何？面倒を見てやってくれってさ。お前が俺をってなわけだ。泣けてくるな。もう泣くな泣くな。まあよろしく。しょうがねえ。
結構なお味で。お世辞言ってモテようなんて古いぞ。ああ、まかった。ああ、まずかった。おい、いいギター持ってるじゃないか。私のたった一人のお友達なの。歌えよ。うん。娘さん、よく聞けよ。山男にゃ惚れるんだよ。山で吹かれりゃよ、若ごけさんだよ。山男よく聞いて。歌で女にモテようなんてのも新しかねえな。娘さんにゃ惚れるなよ、娘心はよ、山の天気よ。眠ったら攻めろ。してる暇に奴ら東京を攻めるんじゃねえかな。安心しろ、奴らが狙ってるのはまず俺たちだ。だけど万が一仮にそうなったとしても、俺たちは一直線に奴らの本拠地を叩くまでだ。しかしそれだと犠牲が出るぞ。大の虫を殺すためだ。やむをえん。意外に冷てえなお前は。これでも冷たいかな。友達思いのとこもあるんだな。いえいえ、行くぜ。あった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 。源太郎、頼んだぞ。直したぜ。いえいえ。さあ寝よう。気楽なもんだぜ。行け、バキュ村。我ら知らぬ一族、2000年の日本征服の夢を妨げる者を殺せ。相棒だな。
ってろ、健太郎。アイアンショック。アイアンキング、オンに切るぜ。アイアンキング、体の中の水分が1分しか持たなかった。何してんだい、ばあさん。殺されるぞ。ばあさん、何してんだよ、ばあさん。えい、ばあさん。ばあさん、あんた。えい、シャネ一族。死ぬな。えい、私の攻撃が失敗した。次はお前の番だ。は、殺せ。我らが目的達成のため、静香健太郎は必ず殺せ。行け。知らぬ純次郎、命にかけて静香源太郎を倒します。ジャイロゲス出動。おい、早く歩けよ。ちょっと待ってくれよ、もうちょっと飲ましてくれよ。まったく、対馬博士はどうしてお前なんかをよこしたのかな。アイアンキングがいなかったら今頃どうなってたか分かんなかったんだぜ。アイアンキング、そいつは俺もお目にかかりてえな。ダメよ、岩にぶつかって目を回してたんですもの。